記念ということで。では。はい。オルピスカーターでございます。社長室からお送りします。放送300回記念ということで、300回にちなみまして、お寿司を3貫だけ食べていいよと言われております。ただ、このお寿司の中に、まあ、どえらいわさびが仕込まれているものがいくつかあると。で、3貫だけ食べて、そのわさびのお寿司に当たらなければ、どえらいわさびの量を全部適切に戻した後、僕がこれをもらえる。ただ、わさびに当たってしまったら、スタッフさんが全員で美味しくいただくと。いうことなんで、じゃあ3貫早速食べていきたいなと思います。うわ、どうしよっかな。本当に節操なく行くんだったら、この最初の3貫で僕の好物を全部食うっていう手があるんですけど、それだとちょっと悪すぎる。まあ、トロはちょっと残しとこうかな。まあ、エビから行かしてもらおうかな。まあ、エビに仕込むことはないんじゃないか。結構ネタが浮きやすいですから、ここに仕込むのは、まあ、なさそうかなということで。ちょっと待って ちょっと待って。え？行ったか、これ。え、僕の側からは見えてないんですけど、行ったかな？結構脆いぞ、この ちょっと待って。あれ？おかしいな。ちょっと、え？むちゃくちゃ脆いんですけど。いや、美味しそうなエビだな、これ。美味しそう、美味しそう。ねえ。ちょっと手づかみでいかせていただきますけどね。ね。あ、美味しそうなエビですね。じゃあ、すいませんが、いただきます。わさびって、これをお店食べつつ、このお店しゃべきついね。おいしい、おいしい。よしよしよし。よしよしよし。ああ、とりあえず一貫クリアということで。ね。何巻あるんですか、わさびは。あと3巻。あと2巻。ギブアップで。ということで、お寿司、没収です。なんでエビに入れるかな。ということで、あとは、スタッフさんが残り全部いただくとのことなので、僕はもうさっさと帰ります。それでは皆さん、さようなら。オルピスカーターでした。